いろいろな情報をお届けいたします。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。エアコンコンプレッサーの錆止めを行います。ワイヤーブラシに灯油をつけて掃除します。鉄の部品が錆びているので、できるだけ掃除します。
パーツクリーナーで汚れを落とします。しばらく乾かします。サビキラーでサビ止めを行います。電磁クラッチ、ボルトが錆びているので、サビキラーで錆止めを行います。鉄の部品は錆びやすいので丁寧に塗っておきます。
1日乾かします。最後までご視聴いただきありがとうございます。いろいろな情報をお届けいたします。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。